小説家木山翔平の生誕120年を記念した企画展が姫路文学館で開かれています。ダメも目である、自身の生涯を象徴する言葉として木山翔平が好んで書いた言葉です。木山翔平は上京することを父親から反対され、小学校の教員として23歳からの2年間を姫路で過ごしました。企画展では小説家で詩人の木山翔平の知られざる姫路時代にもスポットを当て、時系列に作品を紹介。他にも肉質の原稿や愛用した腕時計など200点が展示されています。こちらはデビュー作の出づ紙が掲載された開票の創刊号、隣には作家仲間として共に切磋琢磨した太宰治からの感想文も公開されています。木山さんにとって姫路はとても苦しい青春の舞台だったんですけれども、そこからかなり素晴らしい詩の数々が生まれてるんですね。それをぜひこの地元の方に知っていただけたらと思っています。この企画展は姫路文学館で4月14日まで開かれています。